さあ、高山直俊さん、はい、音楽の旅に出ていると、はい、いうことでございましてね、今日あたりはね、はい、どちらにいらっしゃるんでしょうかね。今日はですね、東京の、うん、荒川区のあるお寺で、はい、演奏をしております。コンサートでございます。はい、ツアーがいよいよ始まりまして、あ、本当おめでとう、はい、ね、本当に僕もあの以前から何ヶ月も前からね、うん、お話を聞いていて、本当に頑張ってくるよっていうね、はい、本当になんかこう栃木県の、うん、なんかこうね、音楽人のなんかこう代表というか希望の星と申しましょうかね、うん、本当にね、まあ、すごい賛辞をいただきましたよ。で、ずっとあれですよね、はい、回ってきて、はい、近い日に、そうなんです、こちらの、はいはい、栃木県にもいらっしゃる、名古屋、大阪を回って、で大きな都市を回ってくるんですね、はい、回ってきてまた大きな那須塩原市に、はい、来るということですね。でその後は、浦和、埼玉県、うんうんうん、で長野が最後かな、はいはい、すごいですね、本当に大きな、うん、有名都市を本当に回ってということで、はい、この、那須塩原市にいらっしゃるのは、はい、6月ですかね。6月の1日が那須野ヶ原ハーモニーホールで、うん、那須野ヶ原ハーモニーホールですよ、はい、はい、そうですね、素晴らしい箱でございます。箱って言っていいのかな、コンサートホールでございますけれどもね、はい、そこで、そうですね、フォルクローレライブということでございますね、はい、はい、ぜひね、お時間ある方はね、足を運んでいただきたい。チケットとかはまだ若干あります。若干ありますね、はい、ぜひね、お問い合わせください、はい、もちろんなんか Facebook とかそういうね、うん、ホームページからとかっていう形でね、はい、ぜひぜひ書いてありますね、はい、はい、よろしくお願いします。さて、実は6月1日に私の音楽の先生、うん、高山さんが演奏をね、はい、コンサートに出ますよね、はい、主役はまあ別なお名前がありましたけど、うん、マルティン、マルティン・ポルティーリョ、さすがフローニーさんそれから、ルシア塩水、そうですね、ルシアさん、うん、アルパのね、はい、はい、そこにね、高山先生じゃない、高山直俊さん、うん、それからケーナのね、うん、私大好きなね、高橋正弘さんとかもね、はい、いらっしゃるんですけど、那須野ヶ原ハーモニーホールで、はい、ね、何時からでしたっけ、1時半開場、2時開演、うん、ね、あ、もう一つね、うん、もう一人急遽一人ね、パーカッションが加わることになりました。おうおう、うん、5人で、5人でやります、ね、うん、なんかすごく幅の広い演奏をしてくれそうだね、いろんな、そうだね、まあ、ジャンルは基本ね、フォルクローレなんだろうけど、うんうん、それでもこういろんなこう音色、ね、奏でてくれそうですよね。ルシア塩水さんも日本ではもう名だたるアルパ奏者、うん、マルティンさんもパラグアイでも本当に若手のもう第一人者みたいな人なんだけど、うんうん、全く違うから、あ、アルパがこんなに違うのかっていう、女性と男性でもまた全然違うよね。どうなんだろうな、ルシアさんのが力強いのかな、マルティンはね、なんだろう、こう繊細なの、アルパがね、手に吸い付いてるような感じ、あ、どっちかっていうと、なんかどうやって弾いたのみたいなあ、そう、魔術師みたいな、うん、なんかね、こう、うん、へ、音と手と合ってなくないみたいなぐらいの、あ、ものすごい手が早いんでしょうね。なるほどね、うん、まあ、わかんないんだけどね、その辺、音をやってるうちにもう次の音に入ってるよっていう、そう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 、そういう感じ。あとはまあ逆にすごく繊細な、うんうんうん、ロマンティックな曲もやるし、ね、性格が出てますね、あれはね、あ、マルティンの優しい感じが、なるほど、うん、ね、そこに高山さんもね登場ということで、はい、サンポーニャも吹きますし、すで、ね、に今日も明日あたりもね、ずっと演奏をね、うん、いくつかやってくる中のね、一つのツアーの一環みたいな形になってますよね、うん、ちょうどね、まあ、高山さん曰くちょうどいい頃じゃないかって、5月1日、ちょうどこう合ってくる、みんながハーモニーを、うん、まだこう緊張感漂う感じだけど、ちょうど慣れてくるいい頃じゃないかと言ってました、はい、まだチケットの方は大丈夫、若干おかげさまでかなりいい具合に売れていて、なってきてますか、うん、まあでも、うん、もうちょっと売れたら多分超満員になるかなという感じですね。那須野ヶ原ハーモニーホールの交流ホールね、うん、こちらで、午後1時半開場、はい、2時開演、はい、はい、日付は6月1日、はい、日曜日だね、はい、はい、もしもの場合はもう駆けつけちゃって、私も入るぜと言ってくれれば、OK です、ね、入れますということです。